きなり始まりましたぐるくんずりです。今日はですね、東京から会社の慰安旅行ですよね。慰安旅行になる慰安旅行ですですね。はい、じゃあまずは簡単に自己紹介を。恥ずかしがっております。伊藤ちゃんと、はい、簡単にお名前を。杉山です。杉山さん、船沢です、よろしくお願いします。はいはい、船沢です。船沢さん、船です。船沢さん、はい、失礼しました。船沢さん、はい、はいはい、ショーンです。ショーンです。で、佐藤です。はい、佐藤です。はい、そしてレリオです。いらんかさあ、ぐるくんずり始まってるけど、一番最初は誰から来るかな。誰からかね、まだまだまだ持ってきてないんだよね。皆さん、ぐるくんずりは初心者ですよね。初、初来てる、来てる、来てる、来てる。お魚が寄ってきたらしいですよ。あー、もう、あ、寄ってきてるね。あ、来た、あ、来てる、来てる、あ、来てる、これですよ、この感覚。砂、ごめんなさい、いっぺんで覚えて。杉山さん、杉山さんの竿にヒットしたっぽいですよ。すごい、来てます、来てます、来てます。来ました、来ました。あ、これがヒラグルクンジャーです。はい、ほんで重りはバケツに入れる。はい、で魚はあの船内、船内逃げちゃうから。これはそうそうそう、でこれでスタッフが美味しく食べるんですか。これはだって社長が楽しみに待ってるはず。あ、あ、ちょっと波来るよ。波来ますよ、波。入れるよ。あ、取れた。それは、のせますか。はい、それは、よいしょ。はい。はい、もう釣れましたね。いけすです。素晴らしい。一応第一号、あの社長、はい、社長に贈り物が貢ぎ物、貢ぎ物、二匹目の貢ぎ物お願いします。そうそう、ゆっくりよ、ゆっくりよ、もう逃がさないように。おいおいおい、上げて上げて上げて。おい、ひらぐるくん、ひらぐるくん、いいな、いいな。お、やったね、ショーン。はい、ありがとうございます。俺、これ、これ、これ、はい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 。ちっちゃいの。ひらぐるくん。十分です。一応30センチぐらいあるからね。そう、ノルマ3匹で1匹ゲットだからね。はい、もう、もう、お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 、すげえ。あ、行こうとしちゃった。入れて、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 入れて。危ない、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 かかっちゃいますよ。お、ちっちゃい鯉のぼり。すげえ、一気に3匹。これはすごい。ね、いいじゃん。さすが三平。さすが三平さん。三平読んでないとダメなんですよ。やったね。みんなのクリアするね。はい、太郎ちゃん、またプレッシャーが来ましたよ。そうです。でもなんか食いついてる気がしますけど。来そうな気がしてる。え、あんな三匹いっぺんなんてあるんだ。いいっすね。いる気がするな。お、なんか いる気がするな。いるね。います。お、いました、いました。バレた。めっちゃ近いところでバレた。目の前でバレた。あ、来た来た来た。はい、オッケーオッケー。お、そのままそのままちょっと危ない危ない。死んでる。はい、巻いていいよ。落ちた。巻いていいよ。オッケー。うん。お、あ、よかった。いい、来ましたね。2匹食ってて1匹。1匹バレちゃったね。来た、お、向こうもグルクが寄ってきたっぽい。よかった。ねえ、どんどん来てる来てる。太郎ちゃんの笑顔が欲しいな。ずっと笑顔す。途中経過のイケスです。今日はでっかい梅色もどきが来てます。餌つけて10メーターあたりでこうしゃくっても釣れるかもわかんないね。そうです、その辺めっちゃいますよ。軍隊どれぐらいこうめっちゃいるんですよ。もうちょい下の方があまり見えすぎると、見えすぎると今度は食わないんだ。食わないから。うん、じゃあもうちょい下、10メーターぐらいの方がちょうどいい。美味しいですか、お弁当。美味しいね。ここ
ね、あんまりね、油も使ってないんだよね、フライとかさ。はい、はい、どうぞ。こっちが、右がど、何？右がヒラー？こっちがヒラーで、こっちがグループ。あ、こっちがヒラーグループで、こっちが丸グループ。これは？さっき食べたら白い。あの、たまに中骨のお化けがついてるので、小骨付きです。どうですか？まだですか？はい。歯応えがいい。歯応えがいい。あの、魚臭さがないし。うん。うまいっすね。甘い。うまいっすね。あ、甘い。甘い。うん。うまい。あ、こんな早く臭くなってますね。もったいないな、これ。うまいよ。これはね、釣った人でないと食べられないんで、グルクの刺身なんか。どっちも取れたてじゃないとって感じですか？いや、ひら、あーどっち、ひらグルクはまだあれか、丸グルクの方が足が早いね。もうちょっと、今日釣るでしょ、で、まあこう氷に入れて夜食べるじゃない。それでもちょっと魚臭さがもう出てきちゃう、あんまりお刺身ではないよね。うん。でもあれでも、お刺身美味しい。お刺身美味しい。まあこれ食えないからね。食えない、ね。内地では確かに。はい。で、石垣の居酒屋でもまず食えない。食べれない。美味しそう。待ってるでしょ。パチサビちゃん。今かよ。一人で。今かよ。パチサビちゃん、東京から来たでしょ。何言ってんの。何言ってんの。ごちそうさまでしたっていう方言ですね。沖縄のパチサビちゃん。終わりましたね。思ったよりも荒れてた。お疲れ様です。お疲れ。波打ってる、波打ってる。ありがとうございます。はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。今日もね、あの東京からの、まあ、慰安旅行みたいなやつで5名様。はい、はい、まあ、1人がね、あのきっかけになった人がもうしょっちゅううちに遊びに来て、飲みに来てくれて、はい、それでちょっと紹介してもらったという。はい、もうありがとうございます。タナボタでした。ありがとうございます、ね。はい、今日はちょっと帰り波がちょっと高くてびっくりしたね。急変して、はい、うん、だからやっぱ怖いね。かった、はい、もう帰らなあかんっていう時にさっと帰るべし。海は怖いです。です。はい、甘く見てはいけません。はい、はい、ということで今日はこの辺りで、はい、アイシェア。グッドボタンよろしく。